こんにちは、こんばんは。いなこ食堂へようこそ。今日この動画を見てくれているあなた、ありがとうございます。いつもね、今日はこんな動画を撮るよってサムネとタイトルに載せるんですけど、今日は100の質問ということで、私のことをより知りたいと思ってくださってる方がこれをねタップして今見てくれてると思うんですけど、ありがとうございます。めちゃくちゃ嬉しいです。実はいなこ食堂が1周年迎えることができました。いつもコメントやご視聴応援してくださるみんなのおかげで、私は1年間楽しく続けてこれたので、とてもとても感謝でいっぱいです。そこでですね、1周年を記念して、事前に質問を募集したので、それを交えて100の質問を、1問1答で答えていきたいと思います。でもね、イエス・ノーとかで答えられるようなものじゃない質問ばっかりなので、長くなってしまったら申し訳ございません。では、早速始めていきます。身長は155センチです。出身地は大阪、関西です。何歳ですか？26歳です。血液型は何ですか？ O っぽいけど、一応 A 型です。家族構成を知りたいです。私、長女、一人っ子で、お父さんです。趣味は何ですか？ ASMR かな？撮影、編集が趣味です。座右の銘を教えてください。私ちょっと、四字熟語とか、そういうのが頭が弱いので、わかんないんですけど、大事にしてることは、笑う門には福来たる。いなこさんは自分自身のことをどんな性格だと思ってますか？自分自身、明るい、ポジティブ、最近すごい、黄昏れるようになった、黄昏屋さん、何でも黄昏れるようになりました。かな？です。小さい頃どんな子供だったか、これは、お父さんの、載せときます。こんな子供でした。周りからのいなこさんの印象を教えてください。これも写真載せます。どうぞ。載ったかな？らしいです。自分を例えるならどんな動物？自分を例えるなら、怠け者。怠け者か、座長。座長は脳が小さいからすぐいろんなこと忘れちゃうんだって。私も最近忘れっぽいので、ダチョウと怠け者です。宿題はちゃんとやるタイプでしたか？宿題はちゃんとやるタイプでした。どんなことに気をつけて生きていますか？笑うことと、まあどうにかなるよっていう、どうにでもなるよっていう精神を大事にして生きています。 SNS やってますか？やってます。この YouTube とあとインスタ、 TikTok、 Twitter もやってるので、ぜひ見てください。 ZOA というアプリは最近やってないので、多分今後もすることはないかもしれないです。でも一応履歴はあります。ゲームは好き、弱いので好きじゃないです。簡単なやつだけ、あのマリオの焼きおにぎりみたいな、テコテコ歩いてるやつにいつも、わーってやられるんで、ちょっとムカついてやりたくないです。おすすめのコスメを知りたいです。おすすめのコスメは、私2つ持ってきたんですけど、1つは最近使ってる。今もこれ、使ってる。目です。合う合わないがあると思うけど、
の仕事をしていますか？ OL だと思ってください。オフィスレディーです。運動は好きですか？または得意ですか？運動は好きですけど多分得意ではないかも。一生懸命するけど得意ではないと思います。絵を描くのは好きですか？絵を描くのは好きなんですけど絵心はあまりありません。今なんか描いてみようかな。何にしよう。マリオの話をしたのでマリオ描いてみます。はいはい、マリオ描けたんですけど多分違うと思う。なんかどんなやったっけ。はい、これマリオです。エゴ、絵は好きですけど絵のランクとしてはこんな感じです。子供の頃の夢は何？クッキー屋さん、もしくはお花屋さん、もしくはケーキ屋さんでした。これからの夢は何ですか？これはただ一つで、私が幸せだったら何でもいい。幸せに生きて終われば何でもいいです。インドア、アウトドア、どっちですか？連れ出してくれる人がいればアウトドアになります。一人だとインドアです。今行きたいところは、カラオケに行きたいです。歌いたい。思い出の作品は何ですか？あの動画の出来上がり具合とかはいろいろ置いといて、あの宮沢賢治さんの注文の多い料理店という ロールプレイをやったんですけど、それが思い出です。一日に三役、洋服とか化粧とか、最後はね、顔にいろいろ描いたりとかしてやったので、あれがすごい思い出に残ってます。思い出の曲を教えてください。これはラッドウィンプス、バンドのアーティストさんですね、が青春時代ずっと聴いていたので、思い出です。今でも聴いても思い出す。ひなこさんのストレス解消法を教えてください。とにかくお酒を飲むことです。部屋は綺麗にしてる方ですか？今欲しいものは何ですか？耳型のバイノーラルマイク3ディオ欲しいです。一番の成功体験は何ですか？一番の成功体験は性格が変わったんですよ。なぜかっていうと、考え方を変えたから。考え方を変えて、性格が変わったので、すべてがプラスになるようになっていきました。これが一番の成功体験かもしれません。結果、どう変わった？今言っちゃったね。物事が、どんどんいいように、いいマインドになるようになりました。なので、私はあまりネガティブなことを言いたくない人間です。何か悩み事はありますか？強いて言うなら最近物覚え、物忘れが激しいのでそれが悩みです。やってみたいことはありますか？オーロラを見ること。絶対できないけどやってみたいこと。これはね、宇宙の一周旅行をしてみたいです。宇宙ってずっと広がってるじゃないですか。でも絶対行けないじゃないですか。何千何億万光年とか。なので絶対できないけど、可能ならしてみたいのは宇宙旅行です。宇宙の一周旅行ね。行ってみたい場所はありますか？行ってみたい場所は月。月に行ってみたいです。口癖を教えてください。口癖なんやろう。そうなんかな。何聞いても、ああ、そうなん、みたいな。まあいいんじゃない。いいんちゃう。が、多分、おそらく、口癖かもしれません。カラオケのお箱は何ですか？曲名ではないんですけど、倖田來未さんの歌が自分の声に合うのでよく歌います。暮らしてみたい世界はありますか？メルヘンな世界とかそういう理由かな？
りを取る、よく笑う、かな、マイルール。あと、やりたいこと、言いたいこと、全部する、です。生まれ変わったら何になりたいですか？なんだろう、もう一度自分がいいです。悩みがあるときはどうしますか？悩みすぎない、かな。悩みがあっても悩みすぎない、です。テンションが上がるのはどんな時ですか？これはね、最近テンション上がることっていうと、友達と学生時代の話をしてる時がテンション上がります。みなこさんの強みは何ですか？また弱みは何ですか？強みは好き嫌いがはっきりしていること。弱みは忘れん坊、覚えることができないです。どんな時に笑う？またどんな時に泣く、どんな時に笑うか、もう結構基本笑うことが多いので基本笑ってます。泣く時は最近ないかな。でも映画とかドラマとかは結構感動したりとかするとすぐ泣いたりします。自分自身のことを一つ変えられるとしたら、顔。あなたにとってヒーローとは？これは実のお父さん、パパですね。パパは不死身のヒーローだと今でも思ってます。いつでも助けてくれる唯一無二のヒーローです。ひなこさんが友達との付き合いどんな感じか教えてください。狭く深く、なんか上辺とかが結構苦手なタイプなんで、狭い友達の中で深く深く仲良くするしてる子が多いです。一目惚れはしたことありますか？あります。好きな人のタイプは何ですか？真面目で嘘をついても突き通してくれる人、優しいです。人を好きになるとどうなりますか？私は結構好きって毎日言うタイプなんで、好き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 言ってます。で結構ひっつきたいタイプなんで、ずっとちょこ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 どこに行くにもひっついて、と思えば機嫌が悪くなるとぽいみたいな猫みたいなタイプです。キュンとする仕草やフェチを教えてください。あの男の人がここのボタンを外す仕草、シャツとかを外す仕草、ネクタイじゃなくて私ここが好きなんですよ。ここを外す姿と、さりげなく優しくされた時がキュンとします。例えば大人数いる会とかでさりげなくお酒をお水にすっと変えてくれてたりとか、なんか私が食べてるのを見て、あ、これが好きなんだ、これをよく食べてるなって気づいて、それを多めによそってくれたりとかするとキュンとします。基本受け身タイプです。苦手な人の性格は、人のことをむやみやたらに悪く言う人、マイナス発言が多い人は苦手です。恋愛と友情どっちが大切ですか？これはもう友情以上です。目移りしがちですか？それとも稲子さんは一途ですか？目移りしないように私を幸せにしてくださいというタイプです。自分が幸せじゃなかったらビュッと離れていきます。家族との関係を教えてください。家族との関係、家族はお父さんなので、すごい仲のいい友達のような父親であり、母親であり、おじいちゃんであり、そのような仲のいい家族関係です。あなたにとって優しさとは何ですか？気遣い、思いやりかな、です。好きな食べ物は焼き鳥です。好きな飲み物はお酒でもいいかな、ビールです。好きなお菓子を教えてください。好きなお菓子はチョコレート。好きな色を教えてください。好きな色は最近は青系です。好きな動物は、これはもう皆さんご存知だと思いますが、鳥ちゃんです。鳥が大好き。
きな数字を教えてください。好きな数字なんだろうな、なんか一般的なことを言うと8、末広がりの8、それにしてください。お気に入りの絵文字はじゃん。好きな曲のジャンルは何ですか？好きな曲のジャンル特にないんですけど、最近はずっとアップテンポのものばかり聞いてます。あんまりローテンポは聞かないかも。好きな芸能人を教えてください。俳優だったら田中圭さん、お笑い芸人だったらオードリーの春日さん、グラビアアイドルだったら森崎智美さん、そんな感じです。好きな映画は、何回も見るのはハリーポッターです。最近見た映画で良かったもの、最近見た映画、あまり映画を見てないんでこれなるんですけど、エスケープルームっていうね、命がけの脱出ゲームです。これ黒いシーンはないか、そういうのが大丈夫な人は見てください。ドキドキハラハラ系です。好きな場所、落ち着く場所ってありますか？いつも編集している椅子があるんですけど、そこが最近落ち着く場所になってます。好きな季節、冬です。好きな時間、お酒飲んでる時間。ひなこさんにとって愛とは何だと思いますか？どれだけその人のことを許せるかが愛だと思います。得意料理を教えてください。あんまりこれっていうのはないんですけど、お酒のあてとか作るのがうまいと思います。あと簡単でゴージャスに見えるものはローストビーフ。幸せに感じる瞬間は何ですか？最近これはね、綺麗な空とか紅葉とか、なんか綺麗な景色を見た時になんかぼーっとしながら、ああ幸せだなって思うことが多いです。増えました。どんな大人になりたいですか？女性らしくしなやかに、自分のしたいことをして、自分の意見をしっかり言って、人生が充実している大人になりたいです。何に一番お金かけてますか？これはもう一択ですけど、美容です。ひなこさんが性格的に合わないなぁと思う人との付き合い方を教えてほしいです。性格的に合わない人、付き合いません。付き合い方というか付き合わないです。はじめに洗う体の部位、これは頭です。髪の毛。朝起きて最初にすることは何ですか？ベッドがあって、その横に鳥ちゃんが2羽いるんですけど、おはようって挨拶することです。毎日寝る前に何をしていますか？なんか美味しそうなご飯とか、美味しそうな料理とか、なんかご飯ばっかり見てます。100万ユーロ持っていたら、ひなこさんは何をしますか？100万ユーロ、100万ユーロって日本円でいくらなんだろう、調べますね。100万ユーロは日本円で1億4000万持っていたら何をしますかということですね、きっと。とりあえず仕事を辞めていろんなところに旅行しに行きます。海外にいろんなところに旅行します。それから余ったお金は考えます。自由な時間があれば何をしますか？とにかく旅行、これも一緒ですね。旅行が好きなんで、とにかく旅行をしに行きたいです。ひなこさんはよくツイッターに見た夢を書いておりますが、今までに見た印象的な夢は何ですか？これね、印象的な夢って、基本的に私の夢って結構印象的なんですよ。でも、その中でも意味がわからない夢が、一旦木綿に乗って、空を飛ぶっていう、しかも空っていうのも、単なる可愛い、高さの空じゃなくて、飛行機とかが飛んでる、なんかもう宇宙に近いぐらいの空を飛んでたんです。で、一
生時代に戻って勉強をしっかりとしたいです。死ぬまでにしたい役のこと100個もあげれないので3つぐらいにまとめますね。1つが絶対したいことで、オーロラを見ることです。あと2つは何だろう、とにかく幸せに人生を終えること。100個のうちの80番目とかになると思うんですけど、自分でキムチをつけること。無人島に持っていくなら、ひなこさんは何を持っていきますか？火を持っていきます。人類の発展は火からって言ってたので、火を持っていきます。お化けは信じますか？お化けは信じてます。っていうか、多分私今住んでる家に幽霊いると思うので、幽霊と同居しております。占いは信じますか？その人に信頼を置いてたらすごい信じるかもしれない。でも基本はあんまり信じてないです。フェチは何ですか？ ASMR フェチと匂いフェチと筋肉フェチです。こっからは ASMR のことに関しての質問が続きます。 ASMR を始めたきっかけは何ですか？ずっと ASMR をしたいとは思っていて、ただ機材に、ね、知識が あるとかないとか、何から始めていいのかっていうのが分からなくて、2年ぐらいずっと始めずにいたんですよね。でも何も考えずにポンと出したのが1作品目の ASMR で、まあなのできっかけを聞かれると、やり始めてしまったからやり続けている。もう一つが自分で音を作りたい、自分の好きな音フェチの動画を作りたいと思ったから、今こうやって投稿しています。チャレンジしたい ASMR のジャンルは、これはリクエストでもいただいてるんですけど、パブリック ASMR に挑戦したいです。一つパブリック ASMR で挙げてるとすると、雪を踏み歩く音、まあ、それもパブリック ASMR に入るのかなと思ってます。はい、ああいうような自然の音を撮ってみたいなと思います。自分の好きな動画は何ですか？まあ基本的にどれもね好きなんですけど、パロールプレイ全般と見えないシリーズ、見えない音シリーズが好きです。好きなトリガーは何ですか？木の音ですね。と何回も登場している香水の瓶なんですけど、これね、傾けると音が変わるんですよね。なんかこれがすごい綺麗な音で好きです。あとは最近激推ししているアルミホイルの音、これが最近私の好きなトリガーです。好きなアズマアーティスト、または尊敬しているアズマアーティストはいますか？います。正直いすぎて困るぐらいいるんですけど、私ね、誰々に似てるとか、誰々を意識してますかとか言われるのがすごい嫌で、すごい傷ついてるんですよ。でね、そういうコメントを見るたびに反論したくなるんですけど、まあ、ぐっとこらえてね、言わないんですが、ここではちょっと言いますね。私は自分自身の動画に一本一本こだわりを持って作ってますし、誰かを意識して、誰かを真似て ASMR を作るっていうのはしてないです。はい。ただ、いっぱい ASMR を投稿してる方って
車シリーズ、100トリガーシリーズ、関西弁シリーズ、朗読シリーズ、そういったものは、まあ、正直意識してなくても似てしまうのかなと思います。一本一本こだわりを持って作成してますし、私にもプライドがあるので誰かを真似たりとかしません。ただいいなと思ったことは入れていきたいし、で私も上を目指してるので一番伸びてる動画とかを参考にして、あ、伸びてるってことはこの音がみんな好きなんだなって思って作成したりもするので、なんかそれを似てるとか意識してるとか言われるのはもう悲しいです。はい。なのでまたね、ここで誰々さんを尊敬している好きなアズマアーティストさんは誰々だって言うと、その人との比較対象とかにもなったりするのかなと思って、苦しくなって ASMR を続けられなくなるのが嫌なので、ここでは答えるのを控えさせてください。質問してくれたのにごめんね。何を意識して ASMR をしていますか？まず一つは私が楽しんでいることと、あとはみんなのこと、この二つを考えて ASMR をしています。例えば、ささやき方、お休み用に作られたものでは早口で喋らないとか、みんなにどんな風に見せたら一番 見栄えがよく見えるかとか、そういうのを考えて、自分自身も含め、一言じゃまとめれないけど、自分自身とみんなのことを考えて ASMR を撮っています。ASMR を始めて変わったこと、これは音探しです。いろんなものをトコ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 って叩いて、いい音が出るか無意識のうちに探すようになりました。使っている機材と保管方法を教えてください。これがブルーのイエティ X ちゃんですね。あとよく登場する、よくでもないか、たまに登場するイヤホンマイクの録音しているものは、まずローランドマイクとタスカム07だったかなを使っております。今後も増やしていく予定なので楽しみに待っててください。保管方法はあちこっちに置かず、一箇所にまとめて保管しております。このイエティはね、よく使うので、今も机の上にね、今これ置いてるんですけど、いつも置いてます。はい、本当はいろいろかぶせないといけないんやろうけど、置いちゃってます。撮影に使う道具の選び方と保管方法は、まずいい音が出るのかな、聞いたことないのはあるかな、こうやって見せてもなんか地味じゃなくて鮮やかかなとか、いろいろ音を実際に聞いて試行錯誤しております。あと保管方法ですが、こちらも一緒で、一つの場所にまとめてポンと置いております。袋に入れたりとかして、なので、収納部屋が欲しいですね。収納部屋が。ひなこさんにとって ASMR とは何ですか？大事な存在になってますね。自分がこの一年間ずっと携わってきたものなので、より ASMR が好きになって、よりいろいろな ASMR の動画を撮りたくなったりとか、もうなくてはならない存在です。私がまあ子供とかね、なんかできたりとか、もしかしたらなんか違うところでバリバリキャリアウーマンになったりとかしたら、 ASMR の投稿をやめる時が来るかもしれないんですけど、その時が来るまでは楽しみたいと思います。次が最後になります。今後の目標を教えてください。正直この1周年で1万人を目標にしてましたが、難しいと思って、
きね、高い壁を目指すよりは、まだ近い壁を目指そうと思って、年内5000名の登録者様を目標にしております。それももしかしたら難しいかもしれないけど、目標はやっぱり更新していきたいし、適当にしてるんじゃなくて、自分にもね、鞭を入れて、みんなにも楽しんでもらえるような、そんな動画を作っていきたいので、今、こんな長い時間見てくださってる方で、まだチャンネル登録してないよって方は、ぜひお願いします。私は、どんどん、もっとね、設備とか、この背景とかもそうですけど、いろんな部分をさらに改善していっていいチャンネルを作りたいなと思っております。あと、これは目標じゃないんだけど、いつも見てくれてありがとうございます。こんな最後まで見てくれてる人いるのかな。君は私のこと本当に知りたいと思ってくれたんだね。こんな長い動画を見てくれて聞いてくれてありがとうございます。もうすぐ年末、そして年始ですが、どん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 寒くなるし、仕事とかね、忙しくなると思うし、学生さんも冬休み宿題とかいろいろあると思うし、とにかく体を壊さないように気をつけてください。そしてまたいろんな動画を出していくので、遊びに来てください。疲れた時はなんかちょっとでも癒しを届けれたらなぁと思ってますので、今後もひなこ食堂と私ひなこをよろしくお願いいたします。では長くなりましたが、最後まで見てくださりありがとうございます。ではおやすみなさーい。